皆様こんばんは、カズラジでございます。今日の神戸は寒かったよ。日差しはあったけど風が冷たくて、で日が沈んじゃうとね、もう冷たさだけが残っております。お前の部屋は相変わらず寒いという中で、今日も、何のフーディーを着ておりますが、今夜もスタートいたします。カズラジです。時刻は間もなく午後11時という時間に僕は喋っております。今日中にアップできるかなという感じではありますね。12月の15日の木曜日でございます。さあもう師走も、半分過ぎましたよ。いよいよ後半スタートというね、感じでね、もう来年がもうすぐそこまで、2023年はうさぎ年でございます。そこまで来てるということで、僕は年男は、僕は牛年なんでね、去年だったんだけど、もう2年前になるよね。早いね、恐ろしいね。ということで、今日もたくさんのメッセージを、頂戴しております。まずはよりよりメタルさんです。いつもありがとうございます。夜中に大前さんの声が聞こえると恐ろしいどころか癒されまくってます。ほんまにありがとうございます。長崎にいるときは夜は旦那さんと飲んで昼間に聞くこともあるんですが、東京で一人のときはだいたい夜中に聞いております。落ち着いた聞き慣れた声ということもあるかと思いますが、所要つながりや適度な過疎、かっこ失礼しました、適度というかね、過度な過疎よ、が身近なコミュニティに感じられるのがなぜか心が落ち着く気がします、ということですね。ありがとうございます。なんとなくいつものメンバーっていうのが落ち着くのかもしれませんね。10年後もこんな穏やかな気持ちでカズラジを聞くことができたら嬉しいです、ということ。頑張って喋んないとねという感じはしますけどもね。ありがとうございます。夜中に聞いてくださることが多い、僕は夜中に喋ってるんで、なんとなく夜中のトーンで喋って、昨日はねちょっと早い時間に僕は実は昨日収録したのね。そうなるとちょっとね、あのテンションも変わってくるね。11時過ぎると全然違うし、これが日付変わってしまうともっとなんか夜中のムードになってくるんだけども、寒い、という中でお送りしております。キュルリンさんです。お前さんこんにちは、ということは昼間に聞いてくださったね。私はギターを弾ける人はすごくかっこいい人だと勝手に思っていて、ずっと勝手に思っといて、高校では吹奏楽部に入っていたのである程度の楽器はできるんですが、弦楽器だけはどうしてもコツがつかめないので、お前さんが羨ましいです。慣れです。昨日の話題ではないですが、10年後までにギターが弾けるようになってかっこいい大人になれたらいいなと思います。吹奏楽部に入っていろんな楽器できるのもかっこいいじゃない。管楽器とか難しいよね、なんかね。弦もね押さえないとさ、音が鳴らないし、この管楽器もちゃんと吹かないと音が鳴らないという楽器なんでね、コツですよね。頑張ってね、10年後さあギターが弾けてるようになるのかな、また教えてください。クララさんです。健康であることって大切です。そうだね、僕もこの年になってつくづくそれを感じますが、およそ10年前に指揮硬直して声が出なくなるという経験をしました。たまたま倒れたのが病院で、家族が主治医に掛け合って緊急点滴で事なきを得ました。周りの声は聞こえるけれども、身振り手振りも何もできない、伝えることができないって悲しいと思いました。ああ、そっか、声も出ないし、ね、手足も動かないという状況で辛かったですね。今は動けるのでありがたい、無茶はできないけど日々できることをして起きて食べられることの幸せを感じておりますと。そうだね、当たり前のことなんだろうけど、それができなくなった時につくづくその健康のありがたみを感じますわね。こうして毎日カズラジが聞けることも幸せです。嬉しいね、そういうふうに言ってくださるってね。今日も風が強いです。雨戸を閉めて、祈っています。来年は所要に行けるといいなということで、そうだね、体調良くなればいいですね。ありがとうございます。それからこれは谷健さんだ。10年後かっこ43歳の自分、想像もつきません。まあ
10年後で43回、若いね、父親になっているのか。そうだね、その可能性もあるね、変わらず大阪に住んでいるのか、海外に行ってるかもしれないよ、今の仕事を続けているのか、家族で幸せに健康で元気でいられれば満足です。そう、健康で元気でいることができれば、ね、いいよね、仕事についても、入社時には骨を会社に埋めるつもりで始めましたが、年を取るにつれていろんなことに興味を持つようになったので、それはあるかもしれないね、考え方も変わってくるね、転職もありかなとほんの少しだけ考えておりますと。10年前の人にスマップ解散するでと言っても絶対信じないと思われますし、未来がどうなるか分かりませんよね、だからこそ今を懸命に生きようと思いますと、いうこと。そうだね、まあ未来という言葉、ですね、未だ来たらぬ時でございます。未来というのはね、そのまま文字を崩しますと未だ来たらぬ、という時、ですからね、だから当然その未だ来たらぬ時に何が起こるのか、僕ら凡人は、占い師でも何でもありません、預言者でも何でもないんで、それを見ることはできないんだけれども、まあ本当そうだね、10年後どうなってるか分かんないけども、まあなるようにしかなんないんだけども、できるよう、できるだけいい感じにはしたいねと思うよね、ありがとうございます。まあ元気でいられればというところね、これは本当そうだと思いますね、一番かもしれません。ジェンナリーノさんです。森脇さんのお話、肝に銘じてこれから10年頑張っていこうと思います。昨日ね、時間は誰にでも平等に与えられたものということ、才能は残念ながら神様が与えてくれた天賦の才能というのは人それぞれ、その、大小長短があるよね、だけど時間は神様がみんなに等しく与えた時間、だけどその時間、生きる時間が長いか短いかっていうのはそこにまた不平等が生じるんだけどもね、今生きているこの時間っていうのは同じ1秒は1秒っていうことね。でそのそんな言葉があった。で健康は失ってから気づくその価値、毎日丁寧に生きていけば10年はあっという間ですねということ。このなんか僕はこの文章の中でね、毎日を丁寧に生きるっていう言葉にちょっと惹かれましたね。いい言葉ですね、丁寧に生きる、時間を丁寧に過ごすということが、これからの人生、僕らももう60回っておりますから、すごく大切なのかなと、いうふうに思いますね。で10年前の自分にアドバイスするなれば、もうちょっとと規則正しい生活しときなさいよと言ってあげたいです。10年前ね、そうね、若い時はね、もう無茶してもいいと思ってるし、無茶がずっと、もう未来永劫無茶が効くんだと思ってるからね、そうじゃないもんね。そうだから10年前の無茶してる自分に対してはちょっとは慎んだ方がいいよっていうふうに言ってあげたい気持ちはわからないでもないですね。それからあずきさんです。森脇さんいいこと言いますねっていうね、森脇監督はね、ある種哲学的だったね、僕は大好きな監督さんだったんだけども、私も時間を大切に、そして健康第一に過ごしていきたいなと思いました。10年と言わずいつまでもカズチューブが続きますように。さあどこまで続くかな、お前が元気であれば、全然問題ないんだけどもね、元気であっても急にやめたっていう時があるかもしれない、そんな感じです。榎本君雄さんです。10年後の自分、やっぱり健康が第一ですねって。皆さんやっぱりね、この沿線の住人の方はね、やっぱりちょっと年齢層高いんだよね。だからやっぱり健康っていうところが一番なんかこう心に刺さるよね、健康であることのありがたみっていうのを感じてる人が多い。私の両親は85です。薬は飲んでいません。すごいな。特に母は今は足が弱くなりましたが、昨年までは上野の美術館も一人で見に行くほど京急で2時間。すごい、すごいね、達者だね。いいね、いつまでもねその元気さが続けばいい。琉球の織立さんです。10年後の自分へ、まずどこに住んでいますか、元気にしていますかと聞きたいです。来年からは関西復帰なので関西にはいるかなと思いますが、
何がどうなるかわからないですからね。その通り、10年前の自分は今の自分が沖縄にいて塾のお仕事をしてるなんて思ってもいなかったですからね。なるほど、そして、幸せそうにしてるねと言えたらいいなと思います。そうだね、幸せ、いいね。まあでもそう、元気でいるということがまず幸せの第一歩なのかもしれないね。それは間違いないね。山内さん、カズラジありがとうございます。芸達者ですね、パチパチパチ。昨日講談の一節、講談ってね、僕は落語が好きだったんだけども、中学の頃に講談をよく聞いた時期もあったの。講談師の方ってさ、本当滑舌もバリバリいいし、この抑揚のつけ方も完璧でしょ。ある意味落語よりも、すごいのかなと思ったりすることもあるのね、僕はね。大前さんが遊びに来てくださるのならちゃんとしたのを建てないとですね、ということで、丹波の、コテージログハウスですよ。当初のコンセプトは大人の秘密基地で、いいな。基礎と水回りと配管だけはプロにお願いして、上物は DIY Do it yourself で作る予定でしたから、構想を練っている時間は楽しいんですが、時間は大切にしないとですね、ということで、スタジャンのマディソン、昨日の D か、あのマディソンバッグと関係あるんですか？関係ないと思います。あれネブラスカの、なんか学校のあれでしたよ、スタジャンでした。すいません、ファッションに疎いもんで僕もよく分かってません。ありがとうございます。それからね、まあ今日はみんなそうね、いろんなことをね、やっぱりこうあと10年後とかってこう時間を考えた時にはいろんなことが本当、この頭の中、胸の中を去来しますよね。ひで99さん、2094回目の配信カズラジバージョンありがとうございました。ということは今回は2096回目になりますね。昨日ニュースで中之島、大阪中之島ね、プロジェクションマッピングのイベントが3年ぶりに開催されたことを知りました。今年はこの3年ぶりのフレーズよく聞いたなと思います。そうだね、まあ、コロナで中止になっていたものが、久々に今年、復活するということ、それが3年ぶりなんだよね。そうです、コロナによって中止自粛していたことが久しぶりに復活したということですね、っていうことは。そうだね、ということで、10年後も大前電鉄が存続しているようで、我々沿線住民はしっかり利用していきたいと思いますので、大前さんもお体にはくれぐれもお気をつけてよろしくお願いします、ということでありがとうございます。まあね、いつまで続くかどうかは分かんないんだけどもさ、坂井さんはバイクが最近寒くなってきた、車が羨ましい、バイクは寒いだろうね。気をつけてね、引っ越しも間近だということなんでね。坂井さんは、赤穂義士伝の打ち入りの一節ありがとうございました。もう打ち入りだもんね、あそこはね。まあいろんな赤穂義士伝の講談長いもんで、ね、いろんなこの下りがあるんでね、もうあそこ打ち入りの、最初の冒頭の部分でございましたが、まあ史実とは違うことが多いというね、ことを坂取さんがご紹介してくださいますが、まあ、それでもね、完全懲悪というか、このいわゆるこの忠義というところの、まあ、日本の好きなところではありますからね。まあ、いろんな風に脚色されていくわけですよね。はい、というわけで今日のカズラジ、そろそろお別れの時間ということにしたいと思います。まあでもね、本当に、寒い日が続いておりますので、皆さん、ぜひ、ご自愛くださいませ。というわけで今夜も終了でございます。おやすみ。